昨今こういった若者が増えてきている。寿司三昧じゃん。寿司三昧100年早いマジですわ。よか左スピナーね。スピナーイカ吐いた。無理死ぬにます。死ぬ死ぬ。あー死んだ。正面スピナー。ナイス。正面スピナーね。ナイスナイス。三つ折り正面。了解。了解。あ、どこナイス。ちょやばい。マジで何もしてないんだけどずっと左見合ってただけど神だ。違う。うん。ゆみちゃんスパショたまんねえな。うん、なんか自然とバグだ。チートだ。そう、なんか知らないけど、なんか死ぬとねスペシャルゲージ減るんだ。知らんけど、なんか知らんけど難しいことよく知らないけどわかんない。すげえな正面。あれパンパンしてる何しに来たのか何これじゃないよマジ。裏から行って戻ってきたかと思ったら弾け飛びやがった。やって全員やって絶対あれでバリア溜まってんじゃん。バリアです。
いやー、そこのボムダメ。飛んじゃおう。オッケー。バケツ相打ち。ごめん。ナイスナイス。ちょメテオだ、メテオ。一人だけ FF のキャラだ。あれいない。やったやったやった、キャナピやった。三つ押しやれんわ。うん、ジエリアの高台いた。スピナーやった。もう一人やった。バケツやった。キャナイモンやった。三つ押しやった。少年バケツね。スロバケツ、スロバケツ。スーさん飛びたい。やったぜ。いや。それな。あー強い。あー強い。